राम राम प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सब। आप सबका मैं स्वागत करता हूं केंशिन इंपैक्ट के इस नए वीडियो पे। तो अभी हम लेवल 18 के तो नहीं है भाई, एडवेंचर रैंक हमारी, बट ये तो कोई दूसरी क्वेस्ट है। लीजा को लाइब्रेरी में ढूंढना है हमने, याली कर रहे हैं, वो कोई ट्रबल में है, तो उसकी मतलब स्टोरी क्वेस्ट है ये भी एक, तो ये करते हैं भाई। पॉइंट भी ले लो, ये तो है, इकट्ठे करो इन्हें। ओ भाई बहुत ज्यादा है। मेन क्वेश्चन जो आए हैं वो करते हैं, तो ऐसे तो करते करते पूरा एपिसोड इसको ही करने में लग जाएगा। कशिदाशि नो किरोकु वा जिबुन दे ओनेगाई ने।禁書エリアの本は貸し出しできないわよ。あら、あなただったのね、かわいこちゃん。会えて嬉しいわ。アフタヌーンティーに飲んだ濃いお茶よりも元気。仕事中なのに心ここにあらずだな。ジン以外に真面目に仕事する人なんていたかしら。それでお姉さん、それとも単に私に会いに来たのかしら。あら、なあ、師匠さん、おすすめの本。残念だけど、私のおす、キュッキュッの、そうだ、テイは旅人のあなたなら、きっと役に立つ。なあ、借りてみても、仕方ないから、か、リサさんの仕事だろう、どこが。あら、残念ね。今は貸し出し中よ。返却期限はとっくに過ぎてるんだけど。そういえばまだ返却されていない本が他にもあるわね。まったく。うん、気のせいか周りの雷元素の濃度が急に高くなった気がするぞ。はあ、面倒ね。返却、そうだ、テイワット観光ガイドを読みた。今のリサさんすごく怖いぞ。可愛い子ちゃんは優しいわね。栄光の風ね。じゃあ、troublesome work。ये क्या बोल रहा है। だわね。じゃあ早速始めましょう。マージョリーさん、最近何か面白い商品はないかしら。あら、どうしてそんな目で私を見るのかしら。
記念すべき日に記念品を選ぶのは当然でしょ。せっかく外に出たんだから少しくらいサボっても何せ生きるって記念品ならきっとリサさんが気に入るものがあるはずですよ。そうですね。え、旅人が選ぶ、お一つお選びください。きっとリサさんの心をつかむも、お一つお選びください。これは冒険者協会の仲間が、少しボロボロだけど中身は少なくとも、あら、これって北恐竜風光章の失われて第3巻じゃない。こんなところにあるなんて。これでいいのか？選んだ後は変更できないぞ。さすが可愛子ちゃん、よくわかってるわ。これは昔の人々の元素力について研究するのにうってつけの代物なの。あら、そろそろ時間ね。ではマージョリーさん、バネッサの物語を。え、リサさんもバネッサ様がお好きなんですね。それならおすすめの品がたくさんあります。例えばこのバネッサ様の名前が刻まれた獅子の牙のペンダントとか、バネッサ様がかつて授与した騎士の勲章とか。ごめんなさい、バネッサ様の話になるとつい興奮してしまって。もう返却期限が過ぎていたんですか？リサさんと会ったら返そうと思ってて。はあ、バネッサ様を尊敬していることに免じて今回は許してあげるわ。今度からは気をつけなさいね。はい。では次の本をさ、見てらっしゃい。見たことのないものがあるよ。鹿狩りへようこそ。3名だ。これは失礼いたしました。お好きなご飯を食べてから本、当然よ、面倒な仕事を。そこまで。早く注文しましょう。よくある酒場のおつまみね。味が濃いから酒好きなお客さんたちに人気だ。これでいいのか？選んだ後は。鹿狩りの看板メニューの一つね。食べてみ。これでいいのか？選んだ。とキャッチュスカレフェル。鹿狩りの看板メニューの一つ。これでいいのか。やっぱ、すごく注文はできたかしら。柔らかくて味もなかなか。さすが看板メニューね。たくさん食べられないのが残念だわ。スタイル維持は魔女にとって必要不可欠だから。そろそろいいかし。サラさんに本の話をしましょう。他にご注文はありますか？いいえ、ごちそうになったわ。あとはイノシシプリンセスを。イノシシプリン？すみません、そのようなメニューはありませんが。本だよ、借りてた本。ああ、本ですね。ごめんなさい、お借りした後ちょうどお店が繁忙期に入ってしまって。ごめんなさいリサさん、仕事が。ええ、もう忘れないよ可愛子ちゃん。サビダルベイ気に入ってボロボロギザ。ここで最後よ。え、この二人。あ、気に入ったお花がありましたらすぐお包みしますよ。そういえば
花の香りのないデートはロマンがないって、どの本で読んだのだったかしら。あら、わかってる。リサさんへのプレゼントですか。タンポポは店長のフローラさんが一番好きな花で、普通花屋さんにタンポポは置かないでしょ。扱いが難しいですし。でもそういえばフローラさん、これでいいのか。リサさんへのプレゼント無評花なら隅っこに。本当にこれに。ただリサさんは雷の力を使うから大丈夫でしょうか。これでいいのか。選んだミスターフラワリアエレクトリック。うー、イエス。あの氷元素に満ちた花のことかしら。雷元素と氷元素が触れ合ったらどうなるか。仕事が終わったら図書館へいらっしゃい。さてそろそろ本題ですか。はあ、いや白姫と六。どうしよう。この前そろそろ返却期限になる。いくら探しても見つからなくて、誰かに取られてしまったのかもしれません。まずいぞ。あら聞こえ、本当に誰かに取られたのなら責任は本を抜く3倍、いや10倍。やっぱり怖い。それについては心配ないわ。私がと全ての本には特別な元素表記をつけてある。もしかしてかわいこちゃん、元素感知力、元素資格で手がかりを探す。見てもらった方がいいよ。痕跡を見た感じ、確かに盗まれた可能性が高いわね。どんなのせいじゃないんだな。けど禁書エリアの本でもないのに変わった独占欲ね。次はどうする。かなり弱い元素反応だけど、犯人かわいこちゃんにも見える。その痕跡をたどって。ここの元素の痕跡少し強いわね。本を盗んだ相手はここで休憩したみたい。痕跡はまだ伸びているわ。追跡を続けましょう。अब इसके बुक के लिए हमको कहाँ कहाँ जाना पड़ रहा है। この周囲にはいないわ。ずいぶん遠くまで逃げるのね。犯人はアジトに戻るつもりか。かなちゃでいいや。
の近くにあるはずよ。元素資格なら、ま、魔力の流れをた。遺跡に住んでるのか？モンドの人をそう一括りにしないでほしいわ。それにどちらかというと、犯人は人に好かれないお邪魔虫ってか。本を盗むなんて、盗んだとしても巻き代わりにし、そうね、アビス教団の可能性が高いと思う。それにこの遺跡の入り口、封印どうと、この程度の元素力で私をと、うえ、ナイス。入りましょう。あ、これが仕事モード。ストラゴック、中は意外と広いんだな。まだ奥に行くのか？借りた本は返してもらわないと。例外はないの？हार्ड तो नहीं था, था इजी था ये तो। इजी हो रहा है वैसे तो, ये कोई इतना टफ तो है नहीं। निगासनाई वायो しびれなさい。しびれなさい。やみつきにならないでね。
それ。決して生命もないや。ビリビリさせないと。ではっ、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 風邪ひくなよ。やっって。こいつはどうだ？なんですって？逃がさないわよ。しびれなさい。はっ、しびれなさい。ふっ、それ。はっ、しびれなさい。はっ、はっ、はっ、ちょっとビリビリさせないとね。
それはハルタやお前たち、なおしてここに。あなたたちがどこに隠れていようと興味ないわ。本を返してもらうわよ。アジトに隠れて封印まですする暇があるのに、貸し出し手続きをする時間もない。人の仕事に対する敬意がない。あの本の本にも、あの秘密を貴様は。図書館の司書よ。まだ質問、本を返してちょうだい。ならば、あの秘密に関わるものだからな。貴様。人の話を聞かない方には少しばかり罰を与えてあげない。仕事って。さて、本を探し。白姫と六人の小人だな。名前は覚えてるぞ。これで待って、ええ、本が無事でよかったわ。出ないと、なんだ出ないと。どう、それにしても禁書エリアに分類されていない本をどうして盗んだ。私がつけた表記以外特に。そうだな、普通におとぎ話の絵本だ。でも図書館の司書と。そんなに興味があるなら貸し出ししましょうか。期限は無期限よ。あなたのことは俺は信頼に値する市民。特典というより面倒ごとをた。あら、私の仕事に何か不満でも。物分かりがいいわね。じゃあ今日あなたも図書館にいらっしゃい。ペールプリンセス and six big bees。चलो फिर डाइवर डोमेन लीव करो ये। फिर से लिसा से बात करनी।帰りなさい。本の保管手続きはもうで。ありがとう。あれ、そういえば、あそこの棚にあっちかもいっぱいあるぞ。実はテイバット観光ガイド。は好きなものを持って行っていいわよ。あなたがいてくれたおかげで。テイバット観光ガイドはおい。城を出て地下遺跡まで本を探すことになるのは巻き込んでしまったお詫びに。今度一緒にお出かけした時に渡そうと思っていたんだけど。ナイス。アドベンチャー26バンカー。わざいえや。
टीम बिल्कुल से बात करने की वो सोच रही है, गजब है ये, बिल्कुल की लैंग्वेज सीख लिया भाई, बढ़िया बात है। तो भाई एपिसोड करते हैं यहीं पे ख़त्म। तो भाई इस एपिसोड में हमने कर दिया है लीसा की मदद, अगले एपिसोड में एक और देखेंगे स्टोरी क्वेस्ट। तो भाई अगर आपको एपिसोड पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। आपसे मिलता हूँ फिर मैं अगले एपिसोड में भाई, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, मिलेंगे फिर भाई।